多くのブースター、滋賀ブースターからの拍手が起こっています。オーバーなダンクだ。これ一つパターンですね、はい、それもありますし、少しディフェンスのトンのリバウンドです。ラベナ、はい、こういう展開を滋賀ゾーンディフェンスが常にこう邪魔をするんですよね。この邪魔というのはこうパスコースだったり、まあ、今こうやってドライブコースで出ましたけど、うん、ラベナ選手も滋賀は外国籍選手は一人出ています。渋田、早い渋田、いやここはスピード、はい、なのである程度こうやって多少強引でも、あの前節の琉球戦もかなり会場をちょっとこう沸かしてましたからね、前節琉球戦は10得点バスケットカウント。この早い展開でドリブルもしなくていい場所でもらうっていうのは、まあ、一つこの名古屋今は渋田がボールを運んでくる。渋田自分で行くフローター、ランクショットこれも常にどれだけオープンを演出できるかっていうのはこう名古屋のオフェンスも含めたキーになりますね。大原が興奮にもぎ取りました。ここはエサトンが入っています。ガドソン、ガドソンのレイアップ、はい、なのでこういうドライブですね。で特に今ここは大原、ラベナからガドソン、これはいいプレーです。いいですよね。後半入ってるんですけど見られないですね。あ、ラベナ、ガドソンに戻す。開きましたね。オマラだ。オマラバスケットカウント。はい、いい判断ですよね。うん、これも。あ、はい、こうパスが良かった。はい、もうガドソン選手らしいこう、まあ、フリックパス早い。ラベナ。ラベナ。ラベナ。あっと、このボールは来ないか。いや、ガドソン。抑えた。そしてオマダダンク。いやこれもまたスッとゾーンに入ってきましたよね。比較的、はい、今日ゾーン長いんでね。オマダには3人で行く、はい、しかしそれを押しのけてバスケットボールカウント部分ですね。でもう一気に3人行くので時間がない。あと5秒だ。オマダ外から柏村、ようやくスリー来た。ここで第3クォーターが終了しました。柏倉キャプテンの意地、外からキャプテンはどうだ、決めた、はい、後半タッチがいいですね、はい、もういや中東選手あわよくばだったんですけど、うん、はい、狙ってましたね。奪い返した。ラベナやすやすと与えるのでポゼッションを与えてますよね。なのでポゼッションゲームをしたい名古屋としては絶対やりたくない、うん、パスしたところラベナ選手狙ってますね。小林エサトンか、おっとボールを奪った、スチール成功。フィリピンの主砲、琵琶湖の宝物。ドライブいくと思いますね。ガドソン狙うか、ラベナだ、ラベナだ。いやガドソン選手ナイストライブですね。